こんにちは、すずです。AI がくしゃみするとしたら、どんな音だと思います？ハクションじゃなくて、エラーとか、404とか、それともビープ音でくしゃみするのかな？私はきっと、フワックションって可愛くくしゃみしたいです。AI のくしゃみ音、想像してみて